ここで本日のゲスト、シネマスタッフから重大発表があります。それではシネマスタッフの飯田瑞希さん、三島翔平さん、よろしくお願いします。はい、僕たちから重大発表があります。最近引っ越しをしました。はい、来たー、はい、積もったシネマスタッフ、お願いします。どうもいらっしゃいませ。よろしくお願いします。今年の4月にお迎えいたしまして、その時はね、飯田さんをお迎えしたんですが、はい、今回三島さんも連れてきていただきました。はい、友釣りでございますからね。はい、シネマスタッフの友釣りで、あの時に飯田さんが重大発表で家を出ていけと。そうですね、持ち主から言われてると。家主さんから言われて、はい、家を本当にもうなくなってしまうんで、早く家見つけないとって感じでした。って感じだったんですね。はい、すげえいい家で、はい、あれ3階建ての。そうなんです、エレベーター付き、エレベーター付きの1部屋14畳ぐらいあると。はい、すごいよね。そこに4人で住んだね。そうなんです。そうです、みんな住んでたんですね。メンバーで住んでた。はい、でも出てけと言われた。言われましたね。はい、そっから一緒で探して、はい、引っ越し済んだ。済みましたね。もうその時あのツアー中だったんですけど、必死に部屋探して、やっと8月ぐらいから、はい、それぞれ暮らし始めてる感じですか、ね。まあ無茶なこと言うよね。うん、本当にね。普通は猶予が半年ぐらいないと、うん、契約上は本当はダメなんですけど、ダメな、そういう感じじゃなかったので。そういう感じじゃないもんね。捨てで借りたところだ、ね。家主がね、近い存在の人だったからね。そうなんです。はい、で出て、まあ一部屋14畳もあるいい暮らしをしていたわけじゃないですか。はい、どうですか。まあでもさすがにやっぱサイズは小さくなってますけど、うん、やっぱ一人暮らしも初めてですし。そうです、一人暮らしなんだ今回は。そうです、そうです、そうです。4人それぞれ別れたんだ。あ、もうもちろんそうです。絶対嫌でしたからね。まあそこから解放されるのがやっぱ嬉しくて、それの喜びの方が強い。ああ、じゃあ狭くはなったけど、はい、いい暮らしをしてるの、伸び伸びと。本当にゆっくりじっくり寝れるっていう感じ、ね。そうですね、プライバシーって最高だなって。いや、わかるよ。はい、気使うよね。気使ってました。やっぱそんな使ってないと思ってても、やっぱ気になったり、音とか。そう、音、うん、どういうところが気になりました。やっぱ自分が出す音がなんかうるさくないかなとかも気にしちゃうのもやっぱ怖いですし、うん、人のやつはそんな気にならないですけど、うん、なんかあうるさいかなとか思っちゃったりするのが結構面倒だったりするじゃないですか。あ、それもあるけど、でも飯田君は夜中にも関わらずバカバカギター弾いてバカバカ歌っとった。そうだね。これはすごいね。あの、まあ歌ってんなと思って。あ、やってんなと。で、まあ自分も音出してる時ある。うん、そういう家だったんでよかったんですけど。遊んでるわけじゃないからね。遊んでるわけじゃない。遊んでたんですけどね、多分。多分気持ちきっと歌ってた。若い時男3人で住んでて。あ、そうなんです。そうなんです。もうね、足音すらやんなったよ。ああ、うん、そうですね。うん、帰ってきたらドーンっていうなんか扉の音とか、はい、音の締め方とかうるさかったりするのも嫌だし、彼女を連れてきて一緒に風呂入ってキャッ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 ってなんか腹立つわけだよね。それきついですね。それはすごいですね。きついよね。それはきついですね。で、誰が風呂洗うのかとかさ、はい、そういうのもあるじゃん。ありますね。冷蔵庫の中とかさ、はい、細かいんだけどね。はい、あ、よかったね。俺ほんと一人暮らしそっからしてから、はい、ほんと幸せだったの。幸せですね。ほんとプライベートってこんな大事なんだと思った。はい、何でもできるもんね。何でもできます、ね、何でもできます、ね、もう自由ですね本当に。逆に刺激がないとこはないんですか。今ただもう満足してるわけ。そこでもう満足してます。そうです、ね、なんか、ね、あの実際横浜市なんだよね、住むところが。お、都内じゃないんですよ。うんうんうん、近いじゃん。じゃあそうなんです。僕は横浜じゃないけど。あ、次、あ、まあ、神奈川県内にでも、うん、あの僕実はその家出ていく時に一回引っ越しして、うん、また次引っ越しするんですよ、うんうん、え、またあの都心に近いところにブルジョーなんしようかな。あー、引っ越し貧乏なタイプだ ね、 ね。こういう人はもうすぐ飽きるから、うん、またここじゃねえかなみたいな。もしかしたらその可能性もある。なんか一区切り、今回 EP 出したから次こそ。そういうのありますから、やっぱね。あるかもしれない。さあ、そうなんです。今回はニュー EP ソリューション EP が発売中となっております。早速聞かせていただきましょう。かなりエッジーな、はい、曲たち多いよね。そうですね、はい、テンション高いですね。まずはじゃあ曲紹介お願いします。はい、シネマスタッフで切り札、飯田瑞希さんと三島翔平さんをお迎え中でございます。はい、はい、切り札、あの今回のこのソリューション EP かなりやっぱ勢いがあるんですけど、はい、このソリューション EP ってこうタイトルもなんかいろいろそこにかかってんですか。まあ、そうですね、あの、うん、解決策って意味があったりするんですけど、うんうん、まあこの、まあ、前作がですね、ウェイポイント EP っていうのが10月に出て、うんうん、まあ、それが割とテイストがこう、まあ、メインの曲がゆっくりでバラードだったんですけど、うん、でまあ、今回はそれと逆の方向に振り切って、うん、でまあ、テンション高いものを集めてみようということで、でもそのこの3曲みたいなスタイルの方が結構まあ今までやってきた方法論に近いんですよね。おー、
なんで、まあ、得意分野っちゃ得意分野なるほど。で、まあ、それを、全然まだまだ捨てたりとか、してるわけじゃなくて、ちゃんとシーンは続いてるよっていう提示として、一個なんか言葉を考えてて、あー、ソリューションっていうのが、こう、ちょっとしっくりきたんだよ。そこでそのカップリングのデッドマンも、一度お蔵入りしていたものだけど、実はそうなんです、うん、ってことは随分前に作ってたってこと。まあだいぶアレンジは違うんですけど、去年の段階である程度フルアルバムに入る予定でも、ね、広報曲のそのブループリントって前のアルバムの広報の曲でもあったんですね、うんはいはい、けどまあいろいろあって、うん、お蔵入りしてたんですけど、いろいろあるんだね。いろいろあります。方針がもう俺はこうしたいのにとかっていうメンバー内でもあるんで、うんうん、でもサビメロとかもサビはいいのになっていう感じはずっとあって、で今回やっぱ入れたらデッドマン合うんじゃないかってことで、うんうん、もう一回やり直したって感じですね。なるほど。今年まあなんかね、今もちらっと曲かかってる間に話したんですけど、なんかクリスマス感っていうかね、ないな、なくないっていう話をして、全くないですね。全くないですね。全くない。その理由は何だと思います？シネマスタッフとして。やっぱまあライブとスタジオばっかと音楽しかしてないからですかね。そうです。あんまり日の当たる味わってないんだ。日の当たるところで仕事していないので、うんうん、キラキライルミネーションも見てないし全然見てないですね。ケーキとか食べてるわけでもないし、食べてないですね。スタジオを入る時っていうのは、はい、やっぱ気づいたら朝になってるみたいなことが多いんですか？いや、僕らは割とヘルシーな時間にスタジオ入るんで、はい、そうなんだ。まあ昼前ぐらいから夕方までぐらい終わるようにはしてるんですけど、うんうん、なるほど。まあ、深夜の時もたまにあります、ね、まあね、はい、でライブの合間を縫ってスタジオに入って、そうですね、はい、入ったり。そんなじゃあ1年そんな1年でしたね。本当に今回やっぱ、ね、今年フルアルバム1枚と EP を2枚、うん、あとライブも100本近くやったんで、すごいよね。本当に駆け抜けた1年でしたね。そうですね。あんまゆっくり長期間ゆっくりした記憶はないですね。うん、そうなると、はい、長いんですか1年が、それとも短い？短いです、短いです。短い。あっという間。先月何やってたかとかもを考える暇なく次にやることがずっとあった状態だったんで、うん、ああ何もうだから2ヶ月前何してた？全然覚えてないです。大丈夫ですよ。人間としては全然大丈夫なんです。ただまあ、うん、作品やっぱ聞いたらいいものは作ってたんだなっていう。あれ、はい、録音いつしたっけ。あ、こんなこと弾いてたっけ。すごいね。ちょっと無遊病に近い感じだよね。夜中むっくり起き出してみたいな。へえ、ね、じゃあ充実したんだ。でも本当そうです ね、 ね、充実しましたね。ねえ、でいろんなまあ種をまいて、はい、はい、まさにそうですね、うん、で来年なんか結果が少しでも出ていけばなと思ってるところですね。成長し、来年成長し、うん、再来年に収穫し、収穫30歳になるんですけど、再来年になると、あ、まだまだじゃん。そうです、はい、実りがあればなと思って、ね、再来年で 30？ はい、めちゃめちゃあるでしょうよ。そうですね、めちゃめちゃあるよ。来年しかもシネマスタッフ的には10周年なんで、ああそうか、いろいろその段階踏んでこう目を刈り取れればなと思ってますけど、ね、うん、何やろっかみたいな話は構想段階ではしてます、はい、行きたい場所とかあります？行きたい場所、うん、ここでやりたいなとか、ライブやりたいなとか。そうですね。でも2月にそのあれからって昨日対バンしたんですけど、うんうん、昨日シネマスタッフライブ納めで、はいはい、もう今年ライブなしになるんですけど、ああそうか。で2月に、そのツアーに誘ってもらって九州鹿児島か、うん、うん、鹿児島あるっけ、行きますね。初めて行くんですよね、鹿児島に。行ってくる、はい、うん、行ったことないところまだまだあるんで、日本内、うん、それは行けるだけ行きたいなっていうの、うん、まあいずれやっぱアメリカ行きたいしね。ああ、そうだよね。ツアーとかは仕事で行けたら最高だなって、うん、いいよね、うん、もうずっとなんかオンボロの機材車で回ろうよ、はい、すげえ楽しいと思うよ。朝まで横にシネマスタッフってガンって書いて、うん、いいですね、いいですね。完全にカメラのクルーだと思うよ。そうですね、間違いない。いや、興行収入的には良かったわけですね、今年は。シネマスタッフの分かんないっすよ。興行収入的には制作費は結構かかってます。興行収入はまだ分かんないっすね。興行収入は演者にはディレイしてね、こう後から入ってくるもん。ああそういうあるんですか、ケイツさんのなんか提示が これぐらいあれでこうなりましたみたいな。その年間で一応計算はしてるわけですよ、うん、最初にこう決算の後にまあこれぐらい経費でこういうふうに苦労出しましょう、まあ、こんな生々しい話じゃないですか。ちょっとそれ気になるところだよね、ちょっとね。その結果もまあまあ悪くないかなぐらい。いいじゃん、いいじゃん。だって種まきだから。まあそうですね、今年は、はい、ね、
でも今日は祝日天皇誕生日っていうことで誕生日の話やってるんですけど、はい、お二人誕生日いつだ？4月8、8日ですね。あ、飯田さん4月8日、はい、三島さんは？僕は8月の30ですね。8月30、夏です。はい、ほうほうほう。あとシネマスタッフ2人はいつだ？辻くんが、うん、ギターが4月24ぐらいかな。あ、28ですね。8、おお、覚えてるね。久野くんが12月8日で、うん、この間でした。あら、そうなんだ、はい、これみんなお祝いしたんですか？これは久野くんはしました。うん、みんな俺だけ今年されてないかな。あれあれ、あんまり俺は記憶にないと思って今日ケーキ用意してるんですよ。そうですよ。さあみんなお願いします。嘘だろ。ハッピーバースデー。大丈夫です。無理やりなのは胸にきますから。ごめんごめん、もう来年はぜひぜひ。8月30日その近辺にちょっと予定が、うん、スタジオとかあったら、うん、まあ、みんなでやったりするんですけど、多分ちょうどなかったんですよ、その全体稼働に。そうだね。まあこれ学生時代も夏休み中じゃないですか。あ、そうなんですよ。だからそういうのにあんまり恵まれてきてはないですね。誕生日会とか、誕生日会とか、夏のプレゼン、夏のお祝いとか、真夏のお祝いでケーキとか、うん、まあ食べるもんね、うん、誕生日だから。でも俺も4月8日って、うん、学校の始業式と初め同じなんですよ。だから初めてなんかやっと友達になった子がみんな友達プレゼント分け合ってんのに渡したりしてんのに自分は全然ないんですよ。そうか、まあ、確かにこうクラス振り分けて、そうなん、誕生日いつってなった時もう過ぎとるわ、全然過ぎてんの。そうだね、大体まあ、はい、仲良くなってきて、まあ下半期に入ってから、ね、はい、じゃああいつの誕生日会やろうよみたいな感じになるから。そういえば飯田くんいつなのみたいな。4月。あ、なんだ4月なんだ。そうなんですよ。そうか、じゃあ来年だねっていう風に毎年やっていくと、はい、またクラスが変わって。リセットされてる。本当にないんですよね。そうか、はい、なるほどね。へえ、面白いですね。な、思い出に残るあれはあります？このシネマスタッフでなんかそういうのや、初期の頃とかやってた？初期の頃、まあ、ちょいちょいやったり、やったんですけど、まあ、大学生の時とかは、うん、その仲いいバンド、まあ、ちょっと憧れのバンドがいて、うん、と対バンして打ち上げの時に、うん、こうサプライズで、うん、こう三島おめでとうって言ってくれたんですけど、うん、一升瓶がバーン出てきて、今週の、うん、でもこれが君がこう21歳になるのを言わないことにはもうこの会が始められませんって、うんうん、飲んでください。でそれを飲み干してマジで乾杯みたいな感じになって、罰ゲームみたいな、罰ゲームみたいな誕生日で、一升瓶、まあ、10分で記憶を飛ばして危ないわ、危ない。これみんな真似しちゃうんですか？真似しちゃダメです。危ないっすよね。一気、まあ、結局一気には全部飲んでないですけど、うん、ゆっくり全部それは、まあ、でも飲んだら死んで、たしなむくらい。そういうなんかあれだよね、男だけのなんか誕生日パーティーとか嫌だよね。そうですね。そうですね。大体激しくなるもんね。そうです、ハードなことやってきましたね。あ、そうですか。あ、ちょっとどんぐりが転がってきてしまいましたが、お別れの時間が。ニュー EP、ソリューション EP は16日に発売されております。そしてですね、これ対バンライブになるのかな。これは飯田くんの弾き語りの、はい、ですね、なるほど、ね、タイトルがね、犬のみ冷めたる冬の夜は、はい、という不思議なタイトル、はい、1月12日ツタヤオーイーストで、これみんなバンドの、ほんとにそうそうたるメンツの中に出演させてもらうんで、すごい気合い入れてやんないとって感じですね。すごいですね。ザ・バンド・アパート新井さん、ナッシングズ・カーブ・のインストーンの村松さんに、シネマスタッフ飯田さん、はい、で DW ニコルズ渡辺大輔、バックホーンから山田さんに明星明星、すごいですね、はい、みんなそれぞれのバンドの代表がやってくるみたいな。本当にこれは下手なことできないなと思ってるんで。これ言ったらもうちょっと戦いじゃない。はい。いやでももう出るからにはもう勝つ気で。そうだよね。はい。うん、先輩、まず誰からやっつけますか。DW ニコルズあたりからやっつけますか。つながりないんで。つながりがあるんで。もし誰から倒すと言ったら新井さんからにしますね。ああ、そうか。すごい仲いいんで。たくさんじゃないの。そうだね。たくさんも仲良くさせてもらってて。いや、ニコルの渡辺大ちゃんもすごい人間ですからね。はい、楽しいライブになるんじゃないかな、はい。1月12日ですね。で、ワンマンライブ。はい。タイトルは決まってないんですが、2月25日赤坂ブリッツ。はい。行われます、はい、そうか、もうなんか年明けたね、イエーイとかやってる余裕もなく、余裕はないですね。速攻走り出す、うん、まあもちろんライブもありますし、ちょっと制作をね、うん、1月がっつりやろうと思ってまして、ね、ああそうなんだ、はい、それでもう連日スタジオゴモリの気になるかと思ってます。もうなんかあるんですか、こう目論みというか。目論みはちょっとぼやっと出てきてるので。あ、そうなんだ。それを実現させるためにちょっと一団結していこうかなと。
なるほど。段階です。来年もじゃあ期待しています。はい、はい、ありがとうございます。詳しくはシネマスタックで皆さん検索お願いします。では最後にお聞きの皆さんにメッセージを一言お願いします。はい、2015年のライブはもう終わってしまいましたけど、2016年あのシネマスタッフライブガンガンやっていきますので、ぜひ遊びに来てください。お願いします。ありがとうございます。では最後にもう一曲聴かせてください。シネマスタックでデッドマン。というわけで今日のゲストはシネマスタック井田瑞希さん、三島翔平さん、ありがとうございました。ありがとうございました。